はい、どうもこんにちは、渡辺です。今日はですね、ついにやってきました、こちらにですね、めちゃめちゃもう画面いっぱい段ボールで埋まるぐらいのですね、大きい、箱が届いたんですけども、重っ。はい、こちらにですね、新型のこれ iMac ですね、届きました。今日はですね、早速こちらを開封して、実際に使ってみたいと思います。で、まあ、新型の iMac っていうのがですね、今回が 1TB のモデルですね。一応上位版を買ったんですけども、24万円ぐらいの価格になってます。で、今回の iMac っていうのが、まあ、iMac として初めての M1 チップ搭載というところですね。で、かなりね、薄いらしいので、ちょっとその辺を楽しみにしてます。内蔵のスピーカーとかマイクとかカメラとか、そのあたりの品質っていうのもかなりいいらしいので、まあ、ちょっとこれから実際に、試してみて、仕事で使ってみたりとかっていうのを試してみたいと思います。では行ってみましょう。はい、じゃあですね、早速ちょっと開封してみたいと思います。一応この、ね、裏側にですね、こう剥がせるようになっているので、カッターいらずで多分開封できそう。はい、ということで、今回で購入したのがですね、ちょっと箱ね、お見せしますけども、よ、はい、こちらのグリーンのカラーを買いました。結構ね、今回いろんなカラーがあってですね、迷ったんですけども、個人的にこのカラー結構好きだなと思ってこちらを選びました。まあ可愛いですよね。で、箱の時点では結構ね、重いです。持ち運びは結構大変そうだなっていう感じなんですけども、多分パソコン自体はね、そんなに重くないはずなので、まあいろいろね、付属品とかが入ってるのかなっていうところですね。ちょっとじゃあ開けてみましょう。 iMac 買うのはめちゃめちゃ久しぶりでございます。なんかここにね、ディスプレイが多分ずれないようにね、出っ張りが作られてます。おー、で、これが本体ですね。ちょっと取り出しちゃいますね。で、今回ですね、こちらに今付属品が入ってるんですけど、ちょっと開けますね、パッと。はい、こんな感じで、キーボードとマジックマウスと、電源アダプターと、電源コードが入ってますね。うん、すごくシンプルで分かりやすいです。で、こちらが今回のキーボードですね。はい、キーボードはこんな感じになります。まあ、キーボードも今回買ったカラーと、まあ、統一されていて、まあ、後ろがね、グリーンになってるのがすごい可愛いですね。はい、いいね。で、あとこのキーボードの特徴としては、こちらにタッチ ID がついてますというところで、 iMac にログインするときに指でこうタッチしてログインができますよっていうところですね。ただこちらがですね、充電はこれがですね、こちらライトニングとなってますので、ちょっとここはね、残念ポイントですね。 USB-C にしてほしかったかな。で、一応こちらがキーボード用のですね、ケーブルなんですけども、片方が USB の Type-C で、片方がライトニングっていう感じです。で、こちらがですね、マジックマウスになってるんですけど、いや、これも本当にね、後ろは可愛いですね。これ今回、グリーンを買ったっていうことで、マウスもこちらグリーンになってますよっていうところ、すごいデザインはいいかなと思うんですけども、これはね、ほんとこの裏側にですね、ライトニングで充電するっていう構造になっているので、まぁ、ちょっとここはマイナスですね。はい、充電しながらは使えないっていうところになります。今まで通りですね。まあ、すごく薄くてですね、タッチしながら操作したりとかできる、まあ、マウスとなっております。はい、で、電源コードがこちらですね。よ、これはもう必須で使うので、もう取り出しちゃいますが、うん、電源はですね、結構大きいですね。 MacBook Pro 16インチとかについてくる電源アダプターよりもさらに一回り大きいぐらいのサイズ感になってます。ただこのケーブルがですね、結構、まあ、頑丈というか、ちょっと布っぽい生地の、ファブリック素材みたいな感じの、ケーブルになってるので、まあ、すごいね、ケーブルのなんていうか安心感というか、おしゃれさもあっていいですね。で、これを背面に、つけて、電源を取ります。充電じゃなくて常に電源が必要ですね。はい、で、ラストが電源に接続する、まあ、コードですね。こちらで、まあ、電源を取りますと。まあ、こちらに接続する感じですね。よっと。はい、これであとは電源コンセントの方につなぎます。はい、ということで開封が終わったので、ちょっとね、外観の方をチェックしていきましょう。まずこちらがですね、本体になってます。まあ、こんな感じで、まあ、持ってみるとそこまで重いって感じではないです。箱が重いんですね。じゃあちょっとペリペリ取ってみますね。よいしょ。はい、オープン。おお、なんか面白いね。これハローって書いてんじゃない。ハローですね。来てる来てる。じゃあちょっとこちらのシールも剥がしていきます。これちょっといいね、この演出。ちょっとじゃあ裏から剥がすんで、
きます。ペリペリー、おー、で表もこれシールかな、あったあった。じゃあいきます。じゃあ表のシールもいきます。ペリーと剥がしてきます。はい登場しました。あーいいね、サイズ感はですね、まあ、このぐらいになります。どうだろう、あーまあまあそんなね大きいって感じではないですね、うん、一応うちのねこれ今作業環境なんですけども、ウルトラワイドがあるんですけども、まあ、ウルトラワイドの半分いかないぐらいのディスプレイサイズっていう感じですね。24インチとなってます。ちなみにこの後ろのモニターの方がですね49インチです。まあ、27インチが2枚分なので、まあ、ちょうど半分、いかないぐらいかなっていうぐらいのサイズ感ですね。シールがいっぱい貼ってあるんでちょっと剥がしちゃいますね。サイドのシールも剥がして、はい、剥がしの作業が完了しました。ということでちょっと外観の方をまず見てみましょうか。まずこちらにですね USB Type-C のポートが4つあります。そのうち2つがサンダーボルトですね。まあ、合計4つのポートがあるんですが、 SD カードのリーダーだったりとかそういうのはないので、まあ、基本的にまあドックだったりとかハブが必要っていう感じです。で電源ボタンはこちらですね、裏の右側にあります。画面を見るときは左側の裏っていう感じですね。で真ん中にこちら、さっきの電源がですね刺さるところがあります。これ磁石でマグネットでくっつくようになってるみたいです。で薄さについてなんですが、まあかなりね薄いですよ。このぐらいの薄さなので、まあこれでねハイスペックなパソコンとなってるので、これはすごいですね。一体型のパソコンでこんだけ薄くて高性能っていうのは、まあ、なかなかないレベルかなと思います。非常に薄いです。まあ、iPad でいうところの2枚分ぐらいかなっていう感じの薄さかな。上のところに、まあ、1つねポチッと、カメラがついてますが、このカメラが優秀らしいです。で底面のこちら緑のところが、スピーカーですね。これがすごく音がいいらしいというところですね。はい、じゃあですねちょっと実際に、今回ですねこちらを、メインの、デスクのところに置いてみたいと思います。ちょっとねディスプレイ今埋まっちゃってるので、一旦このウルトラワイドをもう全部下ろして、これ1台でちょっと、作業とかですね、試してみて、普段使いの仕事とかが、まあ、どれだけ快適にできるのかっていうところをチェックしてみたいと思います。じゃあちょっと一旦セッティングします。はい、とりあえずですね設置が完了しました。めっちゃすっきりしますね。うん、ちょっとうちのねデスクがもう機材だらけでねちょっと半端ないんですけど、だからこれはですねディスプレイがすごい、まあ、小さいってところもあって、結構すっきりした印象になりました。まあ、ちょっと広角にしてみますと、こんな感じでちょっとごちゃごちゃしてすいません、俯瞰撮影のねポールとかもあるのでごちゃごちゃしてるんですけども、こんな感じです。で電源のところが、まあ、すごい面白いですね。マグネットでカチッとくっついて強力にくっつきます。ちょっとね大きくお見せします。こちらがね電源のところになるんですけども、もう今ついてるんですがかなり、ね、強力なんですよ。で、まあ、こちらが電源になってまして、いきますね。ここではいカチッとくっつきます。で一度くっつくと、ね、かなりね強く引っ張っても、取れないです。なのでそう簡単には取れないので、まあ、すごくいいんじゃないかなと思います。じゃあちょっと電源ね入れてみましょうか。電源ボタンここですね、ちょっと押してみます。よし、じゃあ押してみますね。よし来るかな。お、来たー、来た来た、ブーン来ましたよ。いいね。ちょっと今デスクに座ったんですけども、あーなるほどね。多分ねこれをつけてくださいの合図ですね。つけます。はい、お、来たね。おー、ハロー来た。すごい可愛いですね今回の、なんかエフェクトというかね、うん。でディスプレイも今見てるんですけどめっちゃ綺麗だわ。すごいね、これ本体のカラーに合わせてこの設定画面のカラーとかも決まってるのかな。お、でタッチ ID の設定来ましたね。このキーボードのタッチ ID ですね、設定してみます。こうですね。あー、もうスマホのねタッチ ID と一緒の感覚ですね。こうポンポン置いてって設定をして、いいね。はい、 OK。 で外観はちょっとダークモードにさせていただいて OK です。はい、起動画面来ました。こんな感じですね。すごい。この、まあ、背景の壁紙もですね本体カラーに合わせて、作られております。かっこいいね。
はい、ということで、無事にですねセットアップの方が完了しましたので、ちょっとこれからですね半日ぐらい本当にこれで仕事してみたりとか、動画を見たり、音楽聴いたり、スピーカーとかマイクのテストとか一通りちょっと試してみたいと思います。で最後にちょっと感想をまとめて、今日はファーストインプレッション、終わりたいと思います。はい、ということで、ここまでの動画をまず、M1 の iMac の方で編集もしてみましたし、しばらくですね使ってみました。はい、結果をちょっとまとめたいと思います。まあまずですね、今回ファーストインプレッションなんですけども、まあデザインはねやっぱり、ね、スタイリッシュで、まあ、こうデスクの上に置くと、まあ、シンプルでスタイリッシュになるのでなんかテンション上がりますよね、この感じ。まあデスクが広くなるっていう感じもあります。それはまあ今までねウルトラワイド使ってたからっていうのもあるんですけども、まあ今回これを置いてみて、非常にこのデスク周りがすっきりして、まあ、かっこよくなったなっていう気もします。でこの iMac もこれ置いちゃうとねすごい軽いんですよ。はい、簡単にですね両手で持ち上げることができますので、もう一度開封したらこのちょっとした場所移動とかも全然できると思います。で結局ですねマウスに関してはですね、いつも使ってるこれに戻してしまいました。ロジクールの MX マスター 3-4 Mac ですね、これを使ってます。まあ、ショートカットキーとかがすごい充実しているので、まあ、使いやすいです。はい、編集するときとかにやっぱこっちの方が、効率がいいと思いましたので、これに切り替えました。まあ、こっちのマウスもね、デザインはすごく可愛いんですけど、まずライトニングっていうところとこの背面にライトニングがあるっていう構造はちょっとね受け入れられないので、まあ、ちょっとこれはねこのまま保管しておきたいと思います。で、あとですね、ハードウェア的なところで言うと、まずスピーカーの品質はめちゃめちゃいいですね。はい。今回ですね、外部のスピーカーとかをつなげずに、まあいろいろね、動画を見たりとか音楽を聴いたりとかしてみました。ちょっと軽くですね、流したいと思うんですけど、こんな感じです。はい、ということで、ちょっとね見ていただいたんですけども、スピーカー品質かなり高くて、まあ、ほんとこのままの状態で音を流してもかなりですね低音がしっかり出ますし、音の厚みがあったりしてですね、まあ、十分これでもね使えると思います。はい、まあ、スピーカー置いちゃうとデスク周りが結構、ね、ごちゃごちゃ、物が増えちゃうので、なるべく物を減らしたいとすっきりさせたいっていう場合に、ほんとこの iMac だったら1台これ置いとくだけでこのメディアの視聴とかも十分ね楽しめるぐらいのスピーカー品質があります。まあ、もちろんねスピーカーつなげた方がもっとね音は良くなるんですけども、まあ、これでも十分かなって思えるぐらいのものが入ってます。ちなみにスピーカーはこちらの底面にこうついてるので、まあ、なんというかこのデスクからちょっと反射して聞こえてくるみたいな、そういう印象ですね。すごく音はいいと思います。ちなみにですね、内蔵マイクとカメラの方も試しました。 iMac の中に入っているフォトブースっていうアプリを使って、動画を撮ってみました。それがこんな感じです。はい、どうもこんにちは、渡辺です。こちらは iMac の内蔵カメラのフォトブースっていうアプリで動画を撮ってます。どうでしょうか。こちら 1080p の動画が撮れるっていうことで、こんな感じで iMac で動画を撮ることもできます。で、もちろんですね、この品質でですね、Zoom のテレビ会議だったりとか、そういうこともできるので、このマイクの品質も含めて、パソコン1台で会議ができるっていうところです。この辺は使いやすいポイントかなと思います。はい、ということで、まあもちろんですね、今使ってるようなこういうカメラの映像と比べると、まあ見劣りはするんですけども、通常のこのパソコンに入ってる、カメラですよ。ここについてるカメラとしては、まあかなりね、映像は綺麗だと思います。まあだからこの品質で、例えばズームとかテレビ会議とかですね、ができるっていうことですね。本当に今回は内蔵のマイクと内蔵カメラを使って何にもつなげず使ったんですけども、こんな感じでした。これだったら、まあよくね、テレワークとかする場合に、まあいろいろとね、マイクだったりとか、ウェブカメラとか準備しなくても、まあこれ1台で済むんじゃないかなっていうぐらいの品質がしっかりあります。ディスプレイもやっぱりね、かなり綺麗です。はい。これ 4.5K っていうことで、4480×2520 っていう、ね、解像度のディスプレイになってます。今まで使ってたのが、これよりも解像度が低いものを使ってるので、やっぱね、こっちの 4K 以上の解像度を見ると、本当にパキッとしたね、解像度がやっぱりね、いいわっていう風に感じますね。で、まあその分ですね、今まで使ってたのがウルトラワイドだったので、まあそれと比べると、横幅が狭いので、作業領域的には、狭いっていう風に感じるところはあります。
まあ、これは確かにあるんですけど、まあ、逆にですね、まあ、シングルタスクにまあより集中できるかなっていうところで、まあ、例えば動画編集とかしてるときに、サイドにいろんなものとかね、置いちゃうんですよ、ウルトラワイドだと。で、それがないので、まあ、1個の動画編集っていうこの作業に、ね、すごく集中ができるっていうのはね、使ってみて感じました。なので、まあ、結構ね、1個の作業に集中したいっていう場合は、こういった、まあ、iMac1 台ボンと置いて、まあ、作業するっていうのは、結構ね、効率が逆にいいのかなっていうふうにも感じます。で、次ですね、動画編集を試してみました。今回はですね、今撮ってる動画もそうなんですけども、4K24fps の α1 で撮ったものと、今撮ってるのが FX3 で撮ってるものですね。こちらを使ってます。4K 素材ですね。プロ機種とかはもちろんなく、こんな感じでずっと編集をしていたんですけども、まあ、このね、M1 チップの優秀さっていうのは、もうすでにね、M1 の MacBook Air で体感しているところもあるので、全く問題なくですね、サクサク、編集することができました。プロ機種も使わず、最後までカットして、エフェクトも入れて、テロップも入れてっていう編集を全部やったんですけども、まあ一度もつまずくことはなかったですね。で、書き出しの時間をですね、一応測りました。動画の尺10分の、書き出しで、6分50秒とか、そのぐらいでした。非常に早いと思います。なので、まあ、ファイナルカットを使って、まあ、動画編集で使いたいっていう方も、まあ、全く問題なく使えるかなと思います。ちなみに動画編集の時はですね、これ、また、AirPods Max ですね、これを使って編集したんですけども、やっぱりこの相性ってのも抜群に良くて、まあ、これを取り出してですね、で、装着すると、すぐにポップアップが出て、もう接続がされます。はい。近くにある Apple デバイスということで、はい。もう接続されたんですけども。こんな感じで、もう取り出したらすぐ接続されて、で、遅延もなく動画編集もできて、概要取り込みがあるので、向こうの音も聞こえるしっていう感じで、非常にこれは使いやすいです。相性抜群です。で、あとデメリットとしてはですね、まあ今日使った中では、まあほぼデメリットっていうのはね、あんまないかなと思うんですけど、まあ強いて言うなら、このディスプレイですね。前モデルと比べるとベゼルレスになったんですけども、まあ、もうちょいベゼルレスにしても良かったのかなっていうところはあります。まあ、特にこの下のところですね、ここは結構この厚みがあるので、まあこれ半分ぐらいにしても良かったんじゃないのかなとか、あと周りの白いところもですね、まあ、もうちょいベゼルレスにしても良かったのかなっていうふうにも感じます。うん、で、あとはですね、まあ付属品の話になっちゃうんですけど、マジックキーボードの端子ですね、USB-C にしてくれっていうところと、あとはマジックマウス、USB-C にしてここにつけてほしいですね。で、ここにつけた状態でもこう使えるようにしてくれたら、いいのかなというふうにも思います。これ思ってる人めっちゃ多いんじゃないかなと思います。で、あとは、SD カードのリーダーはつけてほしかったかなっていうところですね。まあ、数年前に使ってた iMac の方は、まあ、後ろにね、SD カード刺さるところがあったので、まあ、すごい使いやすかったんですけども、まあ、今回ね、もうポートがすごい減っちゃったので、まあ、どうしてもね、ハブとかドックで拡張しないといけません。で、ここにね、一番右の方に、まあ、カルディジットの、ね、以前紹介したことがある、M1 MacBook Air の時に紹介した、ドックがあるんですけど、それにつなげてですね、まあ、データ読み込んだりとかしてるんですけども、まあ、そういう工夫はやっぱり必要になりますと。まあ、感想としてはこんな感じです。まあ、非常にいいと思います。ちょっと使ってみて、これ自分用でも使いたいなっていう気もするんですけども、まあ、動作のパフォーマンスとかはですね、まあ、M1 MacBook Air と、まあ、ほぼ同等と考えていいと思いますので、まあ、自分用には MacBook Air を使って、iMac の方はちょっとこれからですね、まあ、妻のメイン PC として、この M1 の iMac を使ってもらおうかなと思っております。ちょっとね、その前に1週間ぐらい、ちょっと自分の方でも使ってみて、しばらく使っての感想とかもね、やりたいなと思います。まあ、価格帯としても24万円ぐらいですので、まあ、それで、ね、これだけ綺麗なディスプレイとスピーカーとマイクもついて、キーボードとマウスもついて、で、処理能力の高い M1 チップの入ったパソコンとしての機能も使えて、フルパッケージで24万円という価格なので、まあ、これ1台でもう大体のことが全部済んでしまうと考えるなら、まあ、非常にいい選択肢かなと思います。で、個人的にですね、まあ、今後の Mac の製品を買うんだったら、まあ、やっぱりですね、まあ、MacBook Pro の M1 のさらに強化されたやつとかが出たらめっちゃ楽しみなので、まあ、Mac 系のこのパソコンはですね、まあ、次こそはこの M1 以上のスペックね、入ったものとかが、出てくるのが楽しみっていう感じですね。ということで、今日は以上になります。この動画良かったら高評価、それからチャンネル登録お願いします。で、ここまでの動画をこれからね、またここに取り込んで編集したいと思います。ではまた。